しゃみの余韻だったら何言っても怒られないと思うので検証します。ここ最近花粉症やばくてさ、私も。通話中にくしゃみ入っちゃったらごめんね。いいよ、気にしないよ。仕事でさ、大丈夫？ごめんごめん、気にしないで。わかった。それで仕事中に上司に、ハクションもっと勉強しろ。勉強しろって言った？わしくしゃみの余韻長いんだよね。特殊なくしゃみしてるね。職場でもずっとマスクだしね。言わせるの偉い。おバカ AI っぽいねってコメントで言われてるぞ。ハクション。悪口先に出てる。え？くしゃみと悪口逆になってたよ。わしそういうくしゃみもしちゃうんよ。どんなくしゃみや。やばい、最後にでかいくしゃみ出る。早くミュートして。バイトで失敗してドジっ子ムーブしてるけど、あれ普通に迷惑だから。もうくしゃみでもなんでもないやん。